にちは、シャーロック・ホームズです。前回、別荘の1階部分が、完成しました。今回は、建築をお休みして、洞窟探索に行きたいと、思います。お、卵見っけ。1羽しかいないからね。大切にしないと。ダメか。苗木用のチェストを作ります。これで、伐採するとき、いちいち苗木を取りに、家に帰らなくて済みます。いいね。さて、洞窟探索の準備を、します。もし、倒されたとき、焦りから手ぶらで現場に向かうのを、避けるため、あらかじめ最低限の武器、道具、防具を保管しておきます。備えあれば、憂いなしですね。こんなものでいいかな？2階を作るので、丸石を焼きます。よし、これで準備完了です。いざ、参るぞ。今回は、裏口から洞窟に向かいます。早速、エンダーマンの声です。怖いね。資源不足なので、序盤から資源回収に走ります。うわ、いた。エンダーマンがいない方から、潰そう。いてて、深いな。怖いな。どうしよう、上からだ。ん？足音？あ、いたよね？振り向いてよかった。上があるな。よし、クリアだ。さっき、クリーパーが爆発したところだ。上からだ。ほい、クリア。それでは、下に向かおう。エンチャントのノックバックが、邪魔だな。あ、それ、私のゾンビースだから。お、ここ、玄関先の大穴の、そこだったんだ。まだいるのか？あっちは、なんだ？なるほど、いつぞや、砂を回収中に落ちた、渓谷に繋がっているのか。水流が邪魔だ。お。今のは、
本当にビビりました。ゾンビよ、うめき声で、ハモるな。ふふふふ、大したことないね。順調、順調。問題ない、問題ない。お、奥がある？あ、松明が切れた。戻ろう。石炭を回収したので、松明を作れました。あそこに、マグマがあるのか。この洞窟、公園の散歩より簡単だな。半地下か？うわあ。あれ、爆破率高いな。距離が取れなくなっている。痛そうな音だね。え？私、見えなかったよ。エンダーマン、いたの？この音、怖いね。逃げ切った？一難去って、また一難。爆発寸前だった。セフセフ。そろそろ、戻れたらいいなぁと思う、シャーロック・ホームズです。面倒なので、水流は止めます。あ、落ちたね。ついでなので、クリアするか。松明切れたし、やめるか。お、朝か？帰ろう。今回、この土地に来て、初めての洞窟探索ゆえ、深く潜りませんでした。外から見えた、この大きな入り口が、奥の深い洞窟であってよかったです。この広さの洞窟なら、天然のエメラルドを見つける日も近いでしょう。鉄、71、金、6、石炭、53、ゾンビーフ、プライスレス、フル。そうだ、かまどの隣に、石炭置き場を作ろう。ここだな。小さいチェストを、一つ作ります。雨が降り出したな。これでよし、石炭の在庫が増えることを祈ります。さて、最後はゾンビークを食べるシーンで、終わりましょう。とても香ばしい。この香りを伝えられないのが、残念です。ゾンビークは便秘にも効きますよ。80% の確率で、お腹壊しますから。
最後まで見てくれて、ありがとうございました。ケース92でお会いしましょう。